今日はパリが一望できるモンマルトルの丘とマレ地区にショッピングに行ってきます。はじめまして、猛烈会社員を辞めて旅に出ている猫旅です。現在1ヶ月間のヨーロッパの旅に出ており、今は1カ国目のフランス・パリにいます。これからヨーロッパの各都市を紹介する動画を配信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。今日はパリの中でも北側のエリアに行ってみたいと思います。パリで一番高い丘、モンマルトルの丘からパリを眺め、内装やステンドグラスが美しいサクレクール寺院の見学、帰りにマレ地区に行って有名な雑貨店メルシーをはじめ、周辺のおしゃれなショップを散策する予定です。訪問した店舗はリストにしているので、ぜひ参考にしてみてください。駅に向かう途中でパリに来て初めて猫を発見しました。呼びかけているのですが、ガン無視されています。こっちを見てくれました。昨日の柴犬といい、太ってますね。今日も地下鉄に乗ります。慣れた手つきでチケットを買っていきます。地下鉄に乗るときはここに切符を入れます。出てくるので忘れずに取る。90分以内なら有効なので忘れずに持っておきましょう。駅の構内はこんな感じです。パリはきらびやかで綺麗っていうイメージを持ってる人も多いかと思いますが、実は結構汚い場所も多いです。この駅は多分綺麗な方の部類ですね。地下鉄関連であまり人が乗らない降りない駅だと、このレバーを引かないとドアが開かない時があります。あと車内には今乗ってる電車の路線図があるので、これはとても助かります。モンマルトルの丘の最寄り駅の一つ、アベッセ駅に到着しました。この螺旋状の階段を登っていくと外に出られます。太陽が昇ってきていい感じの気候です。寒くもなく暑くもなく湿度もなく、そしてなぜかメリーゴーランドがありました。丘に登る前に一つ寄りたいところがあるので、ちょっと寄り道します。駅から目と鼻の先の場所に世界中の言葉で愛の表現が書かれているジュテームの壁というものがあるんです。こちらの柵の中に入っていきます。鍵がところどころについています。これがジュテームの壁です。結構迫力あるし、なんかアートとしていいですよね。皆さん写真を撮ったり、自分の言語を探したり。ちなみに日本語は大好き、愛しています、君が好きだがありました。私なら月が綺麗ですねを入れますね。手前側には先ほどの火じゃない鍵がついてました。皆さんの幸せを願ってジュテームの壁を後にします。ここからは歩いてモンマルトルの丘サクレクール寺院を目指していきます。心なしかカップルが多いので、一人カメラ小僧はちょっと浮いてます。ただそんなことは気にせず、丘に向かってずんずん進んでいきたいと思います。
この辺りから坂道になってきました。ずっとこのような石畳が続くので、歩きやすい靴がおすすめです。ここからは階段です。結構しんどいです。階段を登るとすでにいい景色、てっぺんのビューに期待が高まります。階段が続きます。足取りがだんだん重くなってきました。てっぺんまであと少しです。頑張れみんな、頑張れ私のふくらはぎ。着きました。まず広場がこんな感じであります。テルトル広場という場所で、画家の方たちが絵を描いたり売ったりしています。そしてその周りに飲食店が並んでいます。もともとモンマルトルはピカソやゴッホが一時的に住んでいたそうで、今でも多くの画家の方々が活動されている場所のようです。広場からこの道を進んでいくと、いよいよ絶景ポイントです。まず見えてきたのがこちらのサクレクール寺院です。思ってた以上に大きいです。ちょうど鐘の音が鳴ってて最高にいい感じです。ここがモンマルトルの丘からの絶景です。いかがでしょうか。中央のビル群がパリの中心地ですね。端から端まで全部見渡せる本当に最高の景色です。その絶景を前に堂々とそびえ立つサクレクール寺院。早速中に入ってみます。寺院内の見学は入場料は無料です。簡単な荷物チェックがあり、いよいよ中に入っていきます。の前にもう一回景色を確認。何度でも見たい景色ですね。ここは不仏戦争とパリコミューンで犠牲となった市民を慰霊するために1875年に建設が始まった寺院です。寺院内の見どころはこのモザイク画、世界最大だそうです。ステンドグラスや高い天井なども美しく、今まさにお祈りが行われているのですが、その声が響いてとっても荘厳な雰囲気です。これが全体像で、先ほど鳴っていた鐘も世界最大級の大きさだそうです。内部の見学を終え、また外に出てきました。スタンドバイミーを歌っている人がいて、とってもいい雰囲気です。地図と照らし合わせてみると、おそらくこの右側の四角が凱旋門で、左の塔がエッフェル塔かなと思います。景色を堪能したので下っていきます。歩いているとまた柴犬に遭遇。8の映画以降、柴犬が人気みたいですね。さて、ここからはおしゃれなショップが集まるマレ地区に行ってみたいと思います。また地下鉄で向かいます。この辺はちょっと治安が悪そうな雰囲気を感じたので、ちょっと注意しながら地下鉄に乗っていきます。アーペー製のアウトレットショップがあって、危うく買いそうになりました。危ない危ない。マレ地区に到着しました。では散策していきます。まず立ち寄ったのがこちら。駅を降りて角の一等地にあるキャンドルや香水を扱っているお店でした。キャンドルで確か35ユーロぐらいでした。すぐ近くにあったメルシーを発見。こ
こはカフェが併設されているので一瞬お店が分かりづらいのですが、このカフェの間の通路を入っていくとお店にたどり着けます。進んでいくと早速店構えが可愛いです。入るとまずキッチン雑貨、そしてお風呂雑貨、テーブルウェアの製品が並べられています。花瓶に巻くニットですかねのカバーが売られています。メンズ服のコーナーです。この革小物もとっても可愛いです。このメルシーのロゴが入った T シャツは記念にもいいなと思いました。45ユーロぐらいだったと思います。そしてお店のロゴのノート、スウェードのポーチ、これはとっても可愛いなと思いました。あとメルシーといえばこれも有名ですよね。ロゴの入ったカラフルなエコバッグだったり、チャック付きなポーチだったり、女性服のコーナーはとっても広くて本当に何でもありました。バッグのセレクトもすごい可愛いです。あとアクセサリーもかなり種類が豊富で、ネックレスからピアス、ブレスレット、何でも基本的に揃っています。地下を降りるとキッチン雑貨ですかね。大きくて持って帰れないものばかりです。ここで家具や雑貨を揃えたらとんでもなくおしゃれな部屋になるでしょうね。感覚的にはカフェも併設されてていろいろ売ってるので、ロンハーマンに近いかなと思いました。このカップのデザインすごい可愛いなと。あとわびさびっていうブランドなんですかね、香りのブランドがありました。こちら本かなって思ってめくってみたら、なんとパリの街の塗り絵でした。おしゃれ。コスメやバス用品なども豊富で、石鹸がたくさん売ってました。可愛いものにあふれてて、お店全体でとっても癒されました。ここからは散策しながらいろいろお店を紹介していきたいと思います。こちらマルセイユ生まれのセッスンというブランドの路面店です。私は知りませんでしたが、結構有名なブランドのようで、インスタのフォロワーも33万人いました。色合いと素材がとっても良さそうで、秋に向けた服ですかねが多かったような印象です。バッグもとっても可愛いです。絶対買えないというか持って帰れないんですけど、この薄いピンクのコートとっても欲しかったです。値段は345ユーロなので5万5千円ぐらいですかね。次に立ち寄ったのがボレスローブというお店で、陶器屋さんなんですけど柄がすっごい可愛かったです。これも持って帰れない。次がアルベーティンと読むんですけど、スイムウェアのブランドでした。
日本ではあまり見ないカラフルだったりとか、ちょっと形が可愛いデザインが多く並んでました。デスワークモアサンセット、いいですね。賛同します。ここから小さいお店が並ぶ長い通りに入っていきます。マレ地区も結構広いのですが、個人的には駅から出てメルシーに乗ってこの通りを練り歩くのがいいと思います。中には入りませんでしたが、クレージュの路面店です。パリのブランドなんですね。2016年に日本から撤退したそうなんですが、やっぱりこのアイコンがとっても可愛いなと思いました。ここはアクセサリーショップです。 Google マップ上で見つけられなかったのですが、クレージュの先にあったお店です。こんな感じでピアスやネックレス、ブレスレットに加えてビーチサイドで活躍しそうな服なんかも売ってました。値段が比較的安かったので、なんかちょっと買って帰りたいっていう人にはおすすめのお店です。リングも豊富に揃っていて、だいたい20ユーロぐらいでした。次はこのアクセルありがとうというお店、ありがとうと思って入ってみました。靴や服のお店のようで、スウェーデン初のブランドで、ここが初めての旗艦店だそうです。ググったら100億円もあるブランドなんですね。日本は未上陸のようです。ジャーマンシェパードがいました。かっこいい。次がコスメです。コレスといってギリシャアテネの最古の薬局が作ったブランドだそうです。ギリシャといえばこのオリーブ、天然成分がふんだんに使われたコスメのようで、ググったら日本の芸能人の中でも人気なブランドだそうです。帰りによって買ってこようかなと思いました。そこまで高くなく、お土産にちょっと買っていくこともできそうな価格帯で、リップが人気のようでした。次がこのボビーズパリというブランドで、ここめちゃめちゃ可愛かったです。革製の小物やカバンのお店なのですが、日本で見たことなくて、しかも革も柔らかくて使っているうちに馴染んでいきそうな質感でした。このアイコニックな形のカバンがとってもおしゃれじゃないですか。このカバンにこの取っ手を自分で選んでつけることもできるみたいです。つけても350ユーロぐらいで、小さいカバンとしてありだなと思いました。箸休めに街の様子です。落ち着いて歩きやすいです。こちらはアンボトルドというコスメブランドです。聞いたら3年前に誕生したブランドで、ノープラスティック、ビーガンを徹底してて、セフォラで売ってるけどフィジカルストアはここが1店舗目だそうです。石鹸をおすすめされてました。割引もあるみたいです。これがマレの中心の交差点で、人が多くにぎわっています。マレの交差点の角にレペットのお店があったので、最後に寄ってみたいと思います。日本にあるけどやっぱり可愛いですね。アパレルやバッグも豊富で、店内にいるだけで気分が高まります。いつか一足買おうと思ってまだ買えてないので、帰国の時に買うかもしれません。もしかして日本には入ってきてないカラーなんかもあるかもしれないですね。外のディスプレイも最高に可愛いです。一旦お店巡りは終了にしますが、他にもまだまだ可愛いお店がたくさんありました。ぜひマレ地区に行く際はこの通り沿いでショッピングを楽しんでみてください。歩き疲れたので、通りの端にあるジェラート屋さんで小休止です。チョコチップにしました。4ユーロぐらいで、しかも甘さ控えめでとっても美味しかったです。
モンマルトルの丘マレ地区のショッピング編いかがでしたでしょうか。紹介したお店は概要欄に貼っておきます。晴れてる日のパリの街歩きは本当に最高ですね。ぜひ皆さんもこの地区行ってみてください。今回もご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。